はい、どうも、いや、プロダンです。ちょうどで今日は6月22日ボディービル大会、6月24日の2日前になります。ってことで今日で、まあ、今さっきのトレーニングでランニングでもう最後のね運動になります。明日はまあカーブアップって言って炭水化物取りまくる日なんですけど、それも別途動画出しますんでそちら見てみてください。はい、でまあなんでしょう、まあこうやってツイッターとかいろいろこうやって動画アップしていくと、まあいろんな人が応援してくれてありがとうございます。でそれに伴いまして、なんかそのダイエットの仕方を教えてくれっていうすごいめちゃめちゃ来まして、で僕が偉そうに言える立場じゃないですけど、完全にこれはね、まあいろんな人から聞いた情報をただもうその通りに、そしてまあちょっとある程度僕なりに、まあ自分自身が、まあ、人それぞれ違うんで自分の中でこうした方がいいんじゃないかなっていうので、まあやってきてね2ヶ月間で、なるべく、まあ、減量っていうのは脂肪だけを削ぎ落として筋力代謝は維持させるっていう、まあ、トレーニングなんで、まあ、僕自身の中で今回初めて、まあ、減量やりましたけど、まあ自分の中で甘いかもしれないですけど合格点かななんて思います。はい、人生で一番絞れてるので今、まあ、どれぐらいかちょっと見ていきたいと思います。はい、ということで今体重が2ヶ月前は 64.9、 64.5 ぐらいでしたね、確か 64.5 ぐらい、はい、に2ヶ月前で、今現在がまあちょっとお昼あの後ですね、水分ちょっと取って、まあ、ちょっとご飯食べちゃったんで太ってるんですけど、それで 57.8 です。はい、まあ、約7キロぐらい痩せたんじゃないかなと思います。うん、体型はね、まあ、まあこんな感じっすね。うん、こんな感じです。まあ腹筋はね、まあちょっと汚いですけどすいません。うん、まあこんな感じで血管も今ね全然炭水化物入れてないんでしぼんでる感じなんですよね。まあ皮もまあもうちょっとね僕の中でいきたいかなと思ったんですけど、まあこれぐらいですね。つまんで一番お腹の中であるところがまあこれぐらいなんで、まあそれをどうやったかちょっと今からお伝えしたいと思います。食事と運動方法。はい、でまあ最初に言っとくんですけど、まあこのね、まあ、僕なんかでも知識いっぱいある人いるので、まあ数字とか本当細かいところとか気にするんであれば、ベテランの人がねいっぱい YouTube 上げてるんで見てみてください。炭水化物をまず玄米に変えました。はい、白米白米を玄米に、もう 100% 玄米に変えるんですね。で玄米に変えたら何が起きたかというと、玄米ってそれと吸収されないんですよ、全然脂肪に蓄えられずに。でどんな現象が起きるかというと、次の日ちょっと汚いんですけどうんこでドボンってそのまま落ちるんですよ。だからすっからかんになってすげえ食べてる感覚なんですけど、玄米で炭水化物を、でも次の日スッキリみたいな、うん、スッキリスッキリってもやっとボールはない感じなんですね。うん、パンも一緒で即パンじゃなくてブランパンとかで、2つ目に運動なんですけど、運動はまず無酸素運動、これは筋トレですね。で筋トレどれぐらいやっていいか分かんないって人はちょっと動画で出たら嬉しいんですけど、まあちょっと出しておきます。はい、まあ、サブチャンで僕やってるんで、サブチャンのようなトレーニング基本的にもうめちゃめちゃ顔出すとイエーイっていうぐらいの限界の重さをなるべく10回、それを4セット、はい、それを1週間で部位分けしてました。僕は胸2頭、背中3頭、そして肩は週に2回ぐらい、はい、前と中と後ろで週に2回で、お腹はほぼ毎日、そして足っていうふうに部位分けしてやってましたね。で、まあ、部位分けは今の感じなんですけど、体調見て今日は、まあ、背中と、まあ、胸やっちゃったりとかね、ちょっとハードにやりたいなみたいな。で時間は毎大体2時間ぐらいですね。休憩もそんな心拍数がバクバクするような感じじゃなくて、まあなんだろう、ゆったりとしながら、
炭水化物を玄米、そして運動は2時間で毎日週、まあ、5、6回ぐらいできたらいいですよね。でそれとあと食事なんですけど、余計な油を一切全カットです。はい、もう取らなければ取らないほどいいと思います。よくオリーブオイルとかアボカドとかサバのオイルとかも取っていいみたいなこと言ってましたけど、まあ、正直僕の中ではやっぱ太るっていう気持ちがあったんで、油なんでカロリーなんで、そういうのも最初一切カットしてました。だからもう鶏肉焼く時もちょっとフライパン汚いですけど、油引かずに焼いたりとか、ほとんど茹でたりとか、はい、油は全カットです、うん、それを1ヶ月やり続けたら、まあ、僕そんなもともと太ってるタイプじゃなかったんですけど、64キロしても、まあ、筋肉もそれなりについてて、でもそれでも3キロぐらいストンとスーンと落ちたんですね。で2ヶ月で、まあ、3キロ出して61キロで、残りの1ヶ月もう同じようにやってたんですけど、で次に、まあ、残り1ヶ月の運動なんですけども、まあ基本変わんないですね。基本変わんないんですけど、まあ3週間前あたりから有酸素運動を入れ始めました。はい、有酸素運動は最初は30分で、まあゆっくり歩くぐらい、本当にこれぐらいの傾斜も5ぐらいで、スピードも5ぐらいな感じで、まあ、隣人と仲良く話せるぐらいの感じで30分、それを有酸素運動3週間前から入れ始めましたね。そしたらまたどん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 59キロまで行きました。61キロから2キロで、そこで使うのはサプリメントなんですよ。で、僕が取ってたサプリメントは基本的に、はい、こちらたちです。サプリメントで、基本的に筋トレ、そのダイエットの中で代謝を落とすっていうのが一番まずいので、まずかったんで、その筋トレの強度だけは絶対落としたくなかったんですね。例えば100キロ持ったものを減量と伴ってどんどん90、80、70ってなったらどんどん代謝も落ちたんで、体重を落ちても100キロは使えるっていうのをなるべく維持するために飲んでたのがこちら、エクステンドの BCAA、 はい、それとグルタミン、そしてマルチビタミン。グルタミンとマルチビタミンはねセットで、これ風邪ひいたらどうしようもないんで、でこの BCA っていうのは筋分解を妨げるんで、日中常にね水筒に入れてガボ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 、お腹空いた時もう常に飲んでましたね、うん、3スクープぐらい1日飲んでました。でこのファイナルパンプ、ファイナルパンプっていうのは血管をパコンで拡張させて、すげえやってやるみたいな気持ちにさせるんですよ。そしてまあ、有酸素運動、その2週間前から取り始めたのがこちらです。ファイナルバーン、これ1回で10錠ぐらい飲んで、かなりきついんですけど、その感覚としてはお腹がすげえ煮えたくってくるんですよ。うわーってなんか本当燃えて、本当燃えてくるんですね。で有酸素運動するんですけど、そっからまた1キロぐらい、はい、落ちましたね、うん、でサプリメントでこのファイナルバーンと BCA が主に役立ってましたね。それで有酸素運動 の効果を上げるみたいな。で残り1週間は、まあ、今の今までなんですけど、食事炭水化物を玄米にしてて、そして、まあ、運動も今のようにしてたんですけど、1週間前からは炭水化物を一切カット、はい、でまあ、もう1ヶ月前ぐらいから夜の炭水化物はカットしてたんですけど、基本的に夜は炭水化物取らないですね、1ヶ月前は、はい、もう朝と昼炭水化物ね、玄米おにぎり1個1個取るぐらいで、僕はその代わりにアボカドを1日1個取ってました。油取ると結構エネルギーになって、結構ね体軽かったりとか持つんですよね。フラフラなんですけど、なんとか運動は維持できたんで、まあそんな感じで、はい、ざっくりね、もっと詳しくね伝えたくて、まあ、運動中走りながらこれようってね動画考えたんですけど、頭が回んなくてね、はい、もう今も炭水化物取らずに1週間来てるんでもうかなり常にね肉を取るように、なんだろう、炭水化物を減らす分、鶏の胸肉とか牛肉とか、力が出ないなって時は牛肉とかね、鶏の胸肉とか鶏のささみばっか食べてると痩せ細っちゃう感じで全然パワー出ないんですよ。そういう時は、まあ、炭水化物カットしてる代わりに
ね、牛肉とか、あとラム肉がね僕すげえおすすめです。ラム肉、まあ動画にも出せると思うんですけど、すごい脂肪燃焼効果があって痩せましたんで、うん、まあ食事も一つにこだわらずに、ね、牛肉とか鶏肉とか良質な脂出るやつを取ってね、で運動もあんな感じでやれば痩せましたんで、はい、でまとまってないんですけどすいません。そんな感じで僕は、はい、ここまで来ました。初めて減量ですけど、まあ、残り1日頑張りたいと思います。ということで以上、まあ、2ヶ月でなるべく脂肪だけを削ぎ落とす食事と運動方法でした。僕のね、はい、参考になれば嬉しいです。ありがとうございました。